那么在这场比赛结束之后呢，星期五、星期六则是进入到了日本职棒的明星赛。吴念庭也有担任入选到明星赛。おめでとうございます。ありがとうございます。まずホームランを振り返ってください。好，就是吴念庭的，没问題。そうですね。中村さんと、栗山さんがつないでくれたチャンスだったので、まあなんとか返そうと思って、まさかホームランになると思わなかったです。これで今シーズンちょうど今日が80試合の出場なんですが、毎日毎日がキャリアハイの数字ですよね。7本のホームランです。ここの前半戦を振り返っていかがですか。そうですね。僕としてはちょっとできすぎかなと思ってますので、はい。できすぎですか。そうですね。はい。いや、みんなおそらくそうじゃないと思ってますよ。これがウーさんの力だと思います。はい。ありがとうございます。ホームラン談話でその虹の色最高ユニフォームのライオンかっこいいですっていう話をしてましたけども、は改めてそのユニフォームを着た感じはいかがですか。い。やっぱかっこいいですね。はい。2年ぶりのライオンズフェスティバルになります。このユニフォームでまだまだ8月いっぱい戦いますんで、はい。勝ち星を増やしてください。わかりました。頑張ります。はい。さあ、それからウー選手は初めてこの後公式戦は1ヶ月休みになりますけども、オールスターゲームがあります。はい。初めてのオールスターへ臨む気持ちっていかがですか。嬉しいですね。はい。このメットライフドームでありますよね。そうですね。ファンの皆さん来ることを、お待ちしています。今年の80試合はものすごく力になってますか。自分の力ついたと思いますか。そうですね。だんだん試合で続けて本当に自信になりましたし、もっともっとチームに貢献したいです。さあ、ウー選手のトマスコメントが来ています。ウーちゃん、虹を描くような綺麗なホームラン見事でした。オールスターにも選出されてますますこれからの活躍が楽しみですというふうにいただきました。さあ、そのファンの皆さんに最後のメッセージをお願いします。後半戦終わりますか。あさってまたここでオールスターゲームがあるんで、しっかりまたホームラン打てるように頑張りたいです。ありがとうございました。ありがとうございました。ウーレッティ選手でした。非常恭喜吴念庭在今天的比赛有非常好的表现，也带领了西武狮在上半季的最后明星赛之前最后一战啊，拿下了比赛的胜利，也接受了英雄的访问。